こんにちは、楓女性調査事務所の三浦智美です。こんにちは、近藤楓です。はい、夫の浮気調査を依頼しようと思う時というテーマでお話をさせていただき、本日でステップ7になります。前回ステップ6で、証拠が取れた後のことについてお話をさせていただき、報告書をどのタイミングで出すのか、それぞれの調査報告書をどう活用していくのかについてお話をさせていただきました。で、今回ステップ7では、契約する時の注意事項についてお話しさせていただきます。まず契約時ということはもうすでに、ご相談に行ってるっていうことですよね。はい、そうですね。電話だけの契約っていうのは、ありませんので、ご相談したいその際に注意することということでお話しさせていただきたいと思うんですけれども、まず、事務所が存在するかどうか、よくね近くの喫茶店とかご自宅でっていう方が会社があるんですけれども、事務所があるかどうかっていうのを確認すべきですね。でお客様のどうしても例えば妊婦さんとかねお子さんがどうしてもご病気でっていう場合は、ご自宅とか喫茶店っていうのもあるんですけれども、できたら事務所の方が安心かと思います。あとはですね探偵業っていうのがですね、平成19年の6月に探偵業法っていうのが施行されているので、それに基づいたやはり契約内容かどうかっていうのを確認になると思うんですけれども、まずその探偵業届出証明書っていうものがあるんですが、これが、皆さんが相談に伺った時に目につくところに提示してあるかどうかがまずそれ確認してください。それから、ご自分がこういう目的で調査したいっていうことであれば、その目的に沿った調査方法ですね、これをきちっと、伺うことですね。そしてその調査の方法では一体いくらかかるのか、でよくねいくらぐらいっていう会社があるんですけれども、必ずご主人がこの日浮気するであろうっていう指定日があれば別なんですけど、ない人もねたくさんいますから、やはり相手がいることですので、逆にいくらかかりますっていうのってねおかしいよねですので何時間でいくらとか、じゃあ、女性と接触しなかった時はどういう料金になるかっていうのを細かく伺うといいと思います。そして大切なのは料金表がないところね、これはあんまりよろしくないかなと思いますね。きちっと料金表を提示していただくことですね。それから、契約書、いよいよ契約するよという時に契約書類がありますけれども、これも探偵業法で、重要事項説明書1、2と2つあるんですよね。でこちらも例えばお家をお部屋借りる時に賃貸契約書、あんな感じですね。たくさん文章あるんですけれども、同じように重要事項説明書1、2というのがありますので、これを提示されるで終わりではなくて、必ず、探偵の会社の方が読み上げてお互い相互にね理解するっていうのが大事なんですね。これが意外とお客様で4つの調査会社さんで来た方で内容を読んでもらったことがないっていう方が非常に多いので、ここは私たち探偵業を営む者としてはきちっと読み上げてですね、熟読した上で契約っていうのが義務付けられてますので、きちっと面倒かもしれないですけれども読んでいただきたいと思いますね。そしてキャンセル料、大事です。大事だね。大事です。業界って50%から 100% が普通なんですね。何にもやってなくても、例えば今日じゃあ契約しました、でも帰ったらやっぱりやめとこうっていう電話をしたら、もうそこで何もしてなくてもキャンセル料 50%、100% かかってしまうっていうところが多いんですよね。なのでここもきちっと契約書に記載されてるはずですから、先ほど申し上げたようにきちっと契約書を理解するということが大切だと思います。そしてあと調査の依頼をして報告まで何の連絡もなくっていうところも多いんですね。ですので調査の、遂行状況をきちっと説明していただけるかどうか、それがちゃんと明記されているかっ
っていうのを確認するということですね。それから以前も少しあったんですけれども、特に愛知県の探偵さんってね、委託するところが多いんですよね。仕事をお受けしてよその調査会社に委託をお願いするっていうところが多いんですけれども、その場合はどこに委託をするのかっていうのをお客様に報告する義務があるんですね。これもきちっと確認していただいて、少し前にあったのがよその調査会社さんの、担当した人、窓口は A さんだったんだけれども、委託業者は B 社でも B 社さんの、名前は書かれてるんですけれども、 B 社さんが書いたわけではなくて窓口の A さんが書いたっていうことがあったんですね。これは通常はあってはいけないことなので、本当に冷静に前回ねステップ3でお話しさせていただきましたが、冷静な判断ができない時はお友達とかね、ご家族と同席するのをおすすめしていますね。はい、あとはこういう場合って一体いくらなのとか、こういう場合はどういうふうに対応してくれるのっていうのも、もし何か質問事項があればきちっと質問をして、その回答を口頭ではなくてその契約書のどこか特記事項とかにねきちっと回答を明記してもらうというのが一番安心かなと思います。はい、では次回、ステップ8になります。契約の際に、再度確認することについてお話しさせていただきます。はい、ありがとうございました。